Brad, those points are going to matter. まあ、ここ頑張っておきたら、あと3マッチ。まあ、試合始まったら、俺はね、俺は試合始まってしまえば正直、おもろいから見れちゃうんだけど。おみんな並んでボビーさんいたね、今。ボビーさんいたくない。もう眠くなくなった。いや、一周回ったらね、一周回ったらガチハイ来るよな。まだ、録画を持って、お、日本勢固まってる。めっちゃ日本勢固まってる。ザオさんどうだろう。ザオさん悩んでるから。オーストラリアオープンは公式大会ではないから。おー、出た。メールスタッチが。ドロップマップ出してるって。お、もう始まるんだ。さあ、いよいよ本日の折り返しマッチ4が始まります。あ、4位なんだ今のコバークたち。マジか、そんなに上にいるんやな。もう全部当てるやん。マリウカが、ここはアレックス・ボーシー、オセアニアのチーム勝率はかなりやっぱ高いイメージありますね。いやー強い。アレックス・ボーシー落としてマリウカ・メルスたちがまたレベル使っていくと。いやー1位がえげつない状況。おっと、リセさんとユマさんが、これは、はい、ウォックスたちやるのこれ。当たるか。おー、行く。自分で、おー、いい。上取り返した。あ、ジョブさんが来てる、そこに。やめて。ジョブさんが。さあ、ユマさんは一旦、明快だからか。ここは、引いたは引いたが。はい。あ、でもこれ、あ、ミカエルさんが落ちてるわ。また別パーティーが外から打ってきましたね。いやー、ミカエルさんが各まで持ってかれるか。ウォックスたちがジョブさんのハイドを把握してたか。さらにスイージーさんがいますね、うん、これユマさんが引くところにスイージーさんが移ったんで、まあ、でもタンクで100回引けてる。タンクで回復して、あ、これするためにまあ近距離やってた感じもありますね。そうですね。もうクリストスも倒している。はい、 やばいな、資材こんだけ少なくても使わざるを得ない。いや、どうなのがもうレベルの高さを物語ってますね。これどうするんだろう。あー、でも仕掛けられてる。さすがに止めるか。さあ、ザゴーさん、シェロンさん対リート・リチャル。アマドール。でもこれリートたち結構厳しいですね。アーマーが、はい、いやー、ナイスアマドール、でかい。逆サイド、シェロン、ナイス、シェロンさん、あと一発欲しい。ナイス、攻めるか。行ってくれ、頼む。いや、でもこれはバンカー空いたからな。正直そんなに先でバンカー行きたい。対面するよりかバンカー取って、あ、シェロンさんがちゃんと、はい、バンカーからアーマードールしっかり出てきて、アップデートで6枚しか持てなくなったんで、まあ溢れるのも兼ねてちょっとちゃんと取って、そうですね、まあ、早めに使っても問題ないと。あー、資材量かなり少ないですね。ユマ選手がミカエル選手倒してましたね。はい、あ、じゃあミカエルさんリブートですね。じゃあジョブスさんは生きてるか。ジョブスさんまだいるな。さあ、リートリチュアルはまだチャレンジしてくる。シェロンさんがうまく、いやー、窓ピーク刺してくれ。いや、惜しい、うん、上を取っているのはリチャル。アーマードボール、いいな、うまいですね。いや、もうめっちゃガッツリ張ってる。いやー、いいダメージ入った。うますぎる。シェロンさんか、今ピーク、めちゃくちゃダメージ高かったけどな。さあ、これはしかもほぼノーダメージ。シェロンさんとザオさんはめっちゃ有利に対面勝負できてますね。そうですね。逆になんかアーマードボールでこう詰めるのも難しくなってるところではありますけど、うん、セイド、おお、落ちてくる。ここはアンデレックス、いやー、返しがない。自分からここちょっと噛み合ったが、おお、返した。いやー、でもストームで一時交換。ここはまずピクシーが倒して、いやー、ここ横からなんとかジャニスに今包帯1個渡したんですけど、はい、いやー、1v2 クラッチで今ワンショットに撃破かもしれないですね。ストームで押しかな、体力の。ここさらに寄り来る。でも屋根入れて、はい、あー、クーパーか。いや、サージが、いやー、厳しすぎる。 1v1 これ、1v1 勝ってもサージの強化値足りないんで。そうっすね、こっちも足りてない。クーパーも、いやー、今のでオキエムカウンターできるんだ。すげーな。レノクリックスはここからちょっと遠めの移動。いやー、今選手厳しそう。あー、ほんまですね。これリセさんはいるのか。いやー、きつい。いや、ギリギリ、ギリギリやめてくれたの。ああ、落とされましたね。バットマンムーガにダウン取られましたね。出てるけど、ワンチャン運べるかも。ワンチャン起こせるかも。いや、でも後ろから多分詰められてますね、これ。ああ。ベノとクリックスもサージ以下なんで、これちょっと勝負に行かないといけませんね。はい。クリックスはこの移動にかぶせて、うまくショットガンとか当てないと、アサルト弾ゼロなんで、ここはもう近距離戦を申し込んでいきたいところではありますね。
ここはショットガン、いやー削ってるけどな、ちょっとずれましたかね。そうですね、ダメージ的には97以下、はい、いやうまい、うまい、落とし込み、いやダウン取った、ダウン取った、え、あクリッツさん取ってる、屋根でアマドール、ラピッドが落ちて、このラピッドのオブシ、いやでかすぎる、撃者にダメージも273以上、横でダウン、おおおトーマス選手のこのエイム、おぉヘッドショット112、えぐい、え、さあここはお、はい、クリッツさん倒してまして、ここでさらにカデューを倒して、はい、リコフリクジーも予測と取ってるはずなんで、ここは多分先端ハイグラー必ず行く可能性高いですね、はい、フォローとピーターボット落ちてるんで、いやーエグいエグい、おマジですぎる、マジ、いやワンジャンプすら許されない、何それ、いやただジャンプしただけよ今の、いやリコたちとただもうワンパーティー、これハイグラウンド勝負来てますね、はい、さあフリクジーの神エイムでここはセンターハイグラウンド抑え返して、残りはトーマスはさすがに厳しいか、マイポリさんと小枝さんはセンター来てますね、はい、起こせる、起こせるの遅いが、この状況でなんとかここは、いやクイジーの復活成功、復活まだあるか、まだある、いやベルが落ちる、ありましたね、ここはクリックスはソロ単独か、エイコンコールドもやっぱ安定してるけどちょっと節が少ない、そうですね、ここはメディキットで耐久、もう相方もいないんで、まあ、一順位でもポイントを取っておきたい、やっぱ安定型のムーブの立ち回りしてますね、ツイジーさん落ちて、ここはクイジートーマスはまだ粘っている、アイダスフィンクス、ここはいやーワンパン、トーマスがリフレッシュもしてクイジーの復活をさらに手助けして、ドゥームショーの中、はい、ドゥームショーの中です、すごい難しい、さあ複雑な構造抜けきれるか、新シーズンの新ランドマーク、壁と壊せない壁ありますからね、いやーここはブーガだ、ブーガ、コールドも暴れてる、ここで前に進めるスペース見つけれるか、はい、いやービコフリクジーか、あのブーガービームもだいぶ進路取れてますね、ハイグラッツで崩された、いやまだ資材あるんで、正直ビコフリクジーはこのままハイグラウンド行けますね、はい、さあトーマスはメディキットで耐久してたけどバレてしまう、ただここでラッキー、いやこれは撃者は入らないか、あいやまあまあまあすごいですね、そしてスクロールスカイがここはなんとか、はい、あと1名スクロール前に進んでるけどバレてる、ビコがさすがに対面、ここは押してアサルトで倒しは切れない、 1v1v2v2、CGB とスクロールが 1-1 でブーガービーブがデュオでビコフリクジーが破壊しまくってハイグラウンド、これは決まったか、アマチュア 1v2v2、 まあブーガとアビーブもかなり状態はいいように見えるんで、はい、ローグラ制覇かハイグラ制覇か、いや最終円でもこれキャストルの中なんで、そうですね、これうまく上がっていけるかどうかですね、さあ、あ目の前に登れるのがある、スクロールをまずは抑えておかないと、はい、ちょっとイレギュラーに間に挟まって落とされる可能性もあるが、おーうまい、アマドールを使いながら低重力ジャンプでうまく段差を上げて、いやー中に入る、スクロール見えた、ピース倒して、資材回収できる、さあブーが来るか、分かんなくなった、それともやはり対面最強ビコがその力を見せるか、ダブルエディット降りて、いやここは間に挟まってちょっと難しい、いや後ろが出れるか、いやールートある、おーアビーブブーが前に進めない、いやー中入れない、中入れない、要塞が立ちはだかる前には、いやー難しいか、リコフリクジーだ、これはちょっとドゥーム城の呪いきましたね、いやー今のはハイグラウンドがもう自由に動けるっていうところが明らかに良さになってましたね、スリーポイントもビクロイで100ポイント入りますので、まあ、今のこのポイントをご覧いただいている通り、まあ、100ポイント入れば1位に戻り出れるようなですね、戦いになってくるので、もちろん明日も大事でございます、はい、あれめちゃくちゃ状態いいけどショットガンがないですね、おお合わせ技、ここはついにオセアニアがリベンジ果たしましたね、はい、アレックス・ボーシーがマリブカ・メルサッチにようやく初動ファイト勝っていく、まあ、8位のマリブカが落ちましたね、あマリブカ・メルサッチも、あマリブカたちあれですね、初動でアレックスたちと戦って落ちてるんで、その表記が今であった、おー、ジャッ
歩を水井さんたちがこれ、はい、何起点か分かんないですけど一気に詰めましたね。きついな。もうどっちも多分溶かされて終わるタイプの。いやキャラコンでかわしつつうまく前に進んで、おーラークさんが倒してる。ラークさんが1位を取って、さらにまあここはウォックスが抑えて、マイポリさん真ん中行ってますね。はい、トヨタマイポリはちょうど真ん中あたりに見えました。セッティーが厳しい。後ろからまずトエピックオイルが突っ込んで、いやー神も落としていきましたね。神セッティーここで落ちる。あんまハイは見てない。オーバークスもいやー100よく今の一瞬を捉えた。ヘッドショットでここはライズ落としていく。いやコバックス名乗るだけあるな。エイム力がエグいっすね。確かに自分から名乗るのすごいっすよね。エイム練習ソフトの名前にする人なかなかいないと思うんですけどね。確かに。ここでクーパーか。クーパー落としてクイジーもリフレッシュ。いやトップ5がめちゃくちゃ暴れてますね。いい感じでポイント取ってますね。仕上がってきてる感じが、うん、デイ1で。ボヨタさんがポロに落とされて、マイポリさんの姿がまだ見えてない。リッコフリクジーがかなりいい状態ですね。ローグラセンターの常にとってマイポリさん分かんないな。これ落ちてるかな。さあルイジーとトーマス HD が、あ、マイポリさん生きてますね。一番後ろにいますね。今まず倒したかな。まず倒しましたね。さあ一人倒せたで一応耐えてるけど、めちゃくちゃ倒してますよ。マイポリさんめちゃくちゃ。マイポリここで落ちましたね。あ、ここで落ちましたね。よく伸ばしました。ボールズたちはすでに6位表。ハイグラは一旦取れそうですね。あとはピーター・ウォット・ポロが資材少ない中でまずローグラウンドでリフレッシュを取ってからハイグラウンドにチャレンジできるかどうか。下側はデュークがソロ。クラッチマスターのデュークはさあ横取ってくるが、おー下から、いやウォックス、後ろからウォックス、いやウォックス下からでもいいダメージもらいましたね。今ちょっと厳しい。ピーター・ボット・ポロがあまりにも体勢がいい。さあ1人、そしてもう1人、いや惜しい。ここは取れなかった。いやついにビクロイまで伸ばせるかどうか。ただハイグラウンドのボールズたちもまだ準備は万全。はい、場所は分かっています。円は最終的にはちょっと上ってから下るかな。まああんまり高さは気にしなくていいんで、ピーター・ボットたちもまだチャンスは多いですね。はい、ここでリフレッシュできたのでかいな。2人とも落ちた物資、裁縫マッツ拾って、ここでまあ本当に綺麗な 2v2 ですね。ですね。ゾーンウォーズ状態。下が勝つか上が勝つか。ポロたちはもう耐久じゃなくて勝負に行く。ポロはもう無理に登って、お入れ替わった。降りた。一撃。いやうますぎる。ポロが2パンチ。逃げ切れ、ここはゲートキーパー。ポロ。さあどうだ。ポロに。2-1。いやさっきのうまくいかなかったところをしっかりと修正して、はい、1回ピーターボットポロの体力の回復を考えてますね。落ち着きましたね。ただここでピーターボットが一旦反撃して、さあ 1v2 をしっかりと、さあ降りてくるポロズ。ここはポロが落ちない。いやヘッドショットだ。ピーターボット、ピーターボットは全てを当てる。取り返しましたね。マイク、マイクはない。めっちゃ綺麗だよね。Love you all. I love you. 日本語で大丈夫なんですかこれ？え、これはやばいです。緊張します。あ、なんかついてるのがバレる。え、すごいですよ。なんさあ、ラストマッチでございます。デイバン本日の最後の戦いが今幕を開きます。アリブカメルサチとアレックスボーシーは今のところアレックス・ボーシーがさっき分かって、おお武器と速い。おお、ここはもう武器ガチャでアレックスが先に取っていく。返せるかこれ。ボーシーがしっかりと動かせないように抑えつつ、アレックスが上から、いやうますぎる。しかも SMG でここはショットガンじゃなくて削りで、いやまた返した。マリウカメルスタッチが初動2連敗いやー収束してきたな。効果が早かったな、アレックス。さあリートリチュアル探してますかね、これ。まずをまず一人に見えますね。エピックオイル確か落ちた気がするんですが、はい、落としてるのがリチュアルたちってわけではない。おお、どうだ。ハイドして、うわ、バレてる。バレてる。あ、でも隣の家、でも隣の部屋はワンウェイで逃げるスペースがないが、
リードが一気に突っ込んで、いやーこれ逃がしてくれない、間に合わなかった。160 なんで最大ダメージ出せるんだそれで。あー、ユマさんがソロか、これ。いやリセさん持ってかれてる、別のパーティーに持ってかれて、ユマさんが逃げるところはエイコンホールドを押していく。いやー、ユマさんたちがいけなかったけど、小枝さんがまた倒してるか。いやー、ユマさんとリセさんが後半戦ちょっとやっぱ苦しんでるところはありますね。そうですね、止まんなさすぎる。また浮島だ。いやー、うますぎる。うわあらあらいや、今の回り込むっていうスタイルを取ったのがそもそもうまいし、いやここで倒して角入れてから、ここの上からじゃなくて右側面に回り込んでからフルピースで、ゲートキーパーの強み。さあここトーマスとクイジーは資材がないんでかなり苦しい移動。ただクイジーが一人倒して、いや一瞬の隙、サーマルスコープの連射武器、あの火力を今の1秒で出していける。いやここ出ていくところちょっと見られてたか。クイジーが前に進めない。いやアサルトあと2発で落とされるが、うまく下にかいくぐっていく。さあいやこれで進行まで戻せるのすごいな。さあいや上に張りたかったアーマードボール壁に出てしまう。バッティール。さあここはいやここクイージーだけじゃなくて小枝さんも落ちましたね。まだダウン表記ではあるが、さあ、はい、マイポリ、いやマイポリさんは入ってると思うけど、角 入りましたね。小枝さんがソロ。ジョブミカどうだ？ボロピーター。ああジョブミカでも9位まで来ましたね。9位でフィニッシュなんで、ジョブさんたちもちょっとポイントは取れましたね。はい、さあポロとピーターボットまた勝っちゃうのか。いやーライズたちだ、エイジャレスライ ライズ、まあ固定折りなんで、はい、やはり立ち回りはしやすかったっぽいですね。ローグラウンドで暴れています。止まんないか。さ あハイグラ2ローグラ2のプラス1、はい、1V2V2。 さあまずはローグラ、ジラスたちをポロたちは抑えていきたい。さあ場所見えた、ワンパンだ。おー、ここ今の当たるの。さあこれでまた正真正銘シンプルな 2V2。ライズ、エイジャレス自体は資材そんなに多くないんで、いやしかも下り園、はい、これハイグラウンドの方がちょっと厳しいですね。ただピーターボットたち体力整ってはないんで、さあ登っていく、ポロが勝負に行く、パンパン、いや2パン目は届かないが、お互いにダメージ取れど、先に勝てるか。いやいいダメージ、いやまだ2別、どっちもショットガン圏内、ロー HP ワンパン圏内。ピーターボットはポロと合流してうまくフィズを使って一旦落ち着いて、いやこれ回復タイミング作れた。エイジャレスたちはまだ回復タイミング作れていない。ポロたちの方が行って早かった。この速さがうまく刺さるかどうか。アーマードボール、ハイグラ落とされないようにしてから2人で水を使って回復をしてから降りるムーブをしていきたいが、 HP の回復回転もないですからね。いやこれはリセットでもう1回同じ通別。いやチャグスプラッシュ、チャグスプあった。いやこれ体力の差が大きくなっているけど、ハイグラウンドに建築くっついてるんで、はい、ハイグラウンドまだまだ有利に使えそうな雰囲気も出てきましたね。さあリッチが勝つか、それともフィジカルかける体力が勝つか。ピーターボットポロは完璧な状態まで戻せた。この 2V2 かなり長い。さあハイグラウンド登り返しに行く。やはり登るのか、落とすんじゃなくて登る。さあバレてないか、横に、いやそっちを狙うが、いやピーターボットはちょっと苦しい。さすがにエイジャレスたちがうまく抑えるか。さあポロは登れない、資材はゼロ。ピーターボットはライズ、いやただ1ストレード、どっちもだ、まだ体力あって、いや上から下からアサルト、マジかよ。今度はポロが強すぎる。はぁ、2連ビクロイだ。これが王者なんでしょうか、2連ビクロイ。来てもらう、全然、確かに暇なら、トップ5、トップ6まで変わってないね。